乗り換えの待ち時間も旅の中にある。何もしていない時間ほど後で思い出に残っている。知らない駅に降りるだけで世界が少し広がる。それだけでもう旅だと思う。旅の終わりに振り返ると、覚えているのは景色よりも途中で考えていたことの方だった。